煙が最高っすね。いい匂いがする。木のいいなこれ。木の燃えてる。もうこれだけで満足だもんな、やっぱ。実際そうっすよね。最近煙がしああ、しけてる。このオレンジのは何？どれ？あ、ガスバーナー。シングルバーナー。あ最高。お酒飲んで酔っ払って終了だ。酩酊して。俺も米準備しちゃおう。それか、吉野がこの間2、3回こけたのがいいですね。え？椅子で。あ、そう。こけてた俺。焦げた。2、3回焦げ全て然覚えてね。餃子買ってきた。餃子。自分の餃子買ってない。あ、ほんと？冷凍餃子。食べ放題だけど。食べ放題。骨盤。あれ何個食べた？ 2度。食えるだろう。あのステーキのうまさだから。うん、食えるよ。焼きそばもあんだけど。そばは無理だな。だけど無理と思ってるけど、意外にいける？そう焼きそばならいけちゃうんだよね。味が出てきた。うん？味が出てき俺もまだあれですか、コンロですか、そのた。コンロでやったの？コンロ家で？うん家で？そうだいぶなんかうまい感じるよね。そうそうそう、全然違うのやっぱ。うん。嫁もハマっちゃってさ、あ、そうなんだ。そのメスティンに、いいね。メスティン前に。絶対味同じなんだけどな。なんだよね、なんか違うああ、よね。超うまく感じるんだよ。最初やっぱバーベキューの時に炊いて、あ、いいねってあ思って、あ、そっからなんか普通の時もうん。やろうよみたいな。最高っすね。これなんか固形燃料でやるんだけど家で。いいよ結構。あれね、自動のやつでしょ。そう、勝手に。これで。うん。
ったか。